俺がこの世で一番嫌いなものがわかるか。不自由なやつだ、もしくは家畜だ。俺はガキの頃からずっとミカサ、お前が大嫌いだった。そんなのやだ。ミカサに男ができるなんて。一生俺だけを思っててほしい。俺が死んだ後もしばらく10年以上は引きずっててほしい。